私が今日はちょっとインタビュアーということで、新藤監督の、これまでのお仕事を通じてですね、いろいろお話を伺おうと思ってるんですけども、僕は先生の見習い助監督をやるところから映画の仕事を始めたもんですから、最初の4、5年は口も聞けないほど恐ろしい存在でもう本当はインタビュアーも断り続けていたんですけど、やれっていうことで務めますのでよろしくお願いします。よろしくどうぞ。そういうわけで長年というかもう30年以上先生と助手をさせてもらったり一緒に仕事もさせていただいてますけども、知ってるようで知らない部分もありまして、僕最初に一応パターンで、どういうわけでこの業界へ入られましたっていうようなことを聞くことになってるんですが、僕はどうも新藤さん先生は最初から監督が実はしたかったんじゃないかっていうふうにちょっと私なりにちょっと思っていたんですけども、その辺はいかがなんでしょう。そうですね。うちは私が若い時に没落しましてね、倒産しまして、私は兄の世話になっていたんですけれど、昔は要するに成人式というのが兵隊検査なんだね。兵隊検査を受けると1年前になったというそれで独立しなきゃならないというようなことなんだけれど、そういう時にね、なかなかうちの倒産が長引いたためにもう精神的に挫折してしまってね、もうぼんやりしてたんですよ。ですけれど何かやらなきゃならないと、兄の世話にいつまでもなってるわけにいかないんでやらなきゃならないと思って、それで尾道にいたんですけど、刑事をされてたお兄さんですね。いやいやそう刑事者って言って、それで兄のところに世話になってたんですよね。それで尾道でその時にね、山中貞夫の「万学の一生」という映画を見たんですよ。で山中貞夫という人はその前から僕はファンだったんだけれど、映画ファンで山中ファンだったんだけれど、非常にねなんですね「万学の一生」という映画はね生き生きした作品なんですよ。それは万学というつまりなかなか足に頑固一徹な人がいましてですね、それがつまり自分の正義を全うしたいと思うんでなかなか世に入れられないというような人なんですよ。それは非常に喜劇的に書いているんですけどね。それで最後はなんですねスイカ畑の番人になったりなんかするんだ、その番学がね。もういよいよだんだん落ちぶれてきて、そしたらスイカ泥棒が来るんですよ。それを追っかけるんだけどね、そのスイカ泥棒たちがですねそのラグビーの要領でとにかく次から次渡すんですよね。それを万学を追っかけるとこっちをまたこっちパスするっていうようなことになってですね、そこがなかなかね素晴らしい感じがしたんだね。それはヨーヨーなんかも出るんですけどね、だから特になんて言いますかね、木をてらってやったということじゃなくてですね、それが非常にスイカを頃合いでしょ、ボールとそれをポッポッとやったりなんかするのでね、それでそれもちろん内容もいいわけ、非常に世に入れられないよしにその人がね、世間に向かって大きな壁に向かってぶつかっていってるようないろんなことがね、それを見てね突然映画監督にやってみたいと思ったんでね。やっぱりそう。若い時はみんなそんなことがいいでしょう。突然自分の方針が決まったりなんかすることが多いから、というようなことなんですけど、それで映画監督には簡単になれるんじゃないかというようなことを考えて京都へ来て、映画館入ろうと思ったんだけれど助監督になろうと思ったんだけど、もう助監督は要するにいっぱいいてなれないから、それでやっと現像場入って、映画館入ったりなんかしたんですけれど、そのうち現像場で映画を現像しているうちにですね、
毎日を死んだからもう膨大なこうなんかそのフィルムを現像してるんで、そのフィルムを見るとですね、まあなんかその現像場で働くこうなんかまあ雑役ですね。その現像技師がポシのネガの技師、ポシの技師、焼き付けの技師と言ったりなんかして、まあ、それを最後にこうなんか推薦して洗う雑役係がいるわけだけど、まあ、それをやったわけなんだけれど、まあ、そうなるとね多量のフィルムがあるんだけど、僕たちはもう内容はどうだっていいから短い方がいいわけよ。その枠でまだやる枠でやってるんだから、こうやって枠でやってドラムで回して乾かしているというようなことをやってねやってるから、まあ、それは200フィートの枠で出てくるわけ。それはまあ手動現像かと今のように自動現像じゃないから手で枠でこうなんか推薦して、そう推薦してそれでまあその枠に回して乾燥させてるようなことだからね。それね、それでこのどういうところがそのつまりその一冊のねシナリオがついてくるんだね。はあはあ、現像場にはあはあ、儀礼的に誰も読まないの。それはね現像所長に宛てに来るわけだけど、まあ、それをねみんなその便所へ持っていくんですよ。まあ、誰も読まないんだね。でそれは和紙で戦争中大船のシナリオもそうになってましたけど、みんな和紙でねガリバンでするわけだから、それを2つに折って、つまり閉じたわけだ。だから、まあ、非常に柔らかいから便所にちょうどいいんですよ。それで便所に持ってってもう現像場に来たシナリオは誰も読まないから現像に持ってってトイレットペーパー置いてトイレットペーパーになってね。それでまあ僕もねそれをちょっと覗いてみたんです、シナリオ。ところがね昔はねここのところ「剣劇よろしく」っていうようなことなんですよ、シナリオが。ここのところ「ラブシーンよろしく」っていうのが書いてあったりなんかするんだけれど、それはそこが一番長いんだフィルムが。はいはい、見せ場ですね。ここのところ「剣劇よろしく」って言ったのってもう延々と続くわけ、剣劇が。はいはい、そのフィルムこうなんかこう回転さすんだけどね、これが乾いてくるに従ってねパッとねピンが取れたりなんかしてバーッとその辺になっちゃったりなんかするんですよ。それまた繋いだりなんかしてまた回したりなんかする、まあちょっといい加減な感じのとこもあるんだけれど、それでそんなとこでフィルムこう見たりなんかするうちに、なんでフィルムがこんなに要するに長いのかというと、まあそういうふうにここのところ「剣劇よろしく」いうようなとことか、ここのところ「ラブシーンよろしく」というところが一番長いわけ。セリフはもうセリフのとこはごくタイトルだから、そのようなこととかさ「早く書いてちょうだい」というようなことが書いてあるわけだから、これは簡単なんでこのぐらいのもんなんですね。だからこれをそうしてねシナリオを読んでね、これはねつまりシナリオというのは大変なもんだと思ったわけね。それもそのシナリオをここのところよろしくと言ったらとに長いことその移動したりパンしたりもカットを細かく入ってですね大変なんですよ、剣劇で。その剣劇をこうかなり持たせるというのが映画になってるから、時代劇というのは。それでねこれはねシナリオを持ってて非常に興味持ったわけね。杉田六平というようなシナリオライターがいましたけどね、それでまあシナリオこれはシナリオ監督よりかはまあシナリオをやってみようかなと思ったのね。その監督ってなれそうにもないし余ってるわけ。大体映画界入ってくる青年がですね全部監督目指してるわけだから、監督というのはもういっぱい余ってるわけね。なかなか助監督にはなれないわけよ。まあ今でも似たようなことですよね。似たようなこと、だからまあこれ僕はねシナリオというのはもうやっぱりすごいもんだと思ったの。それからはまあ便所からうちにそれを盗んではですね、シナリオを持ってやってですね、まあ興味持ったりなんか、だからねシナリオライターとしてですねつまりなんかやりたいと思って、いるうちに戦争へ行ってですね、あんまりシナリオを書かないうちにシナリオライターの夢も消えるかと思ったんだけれど、まあ戦後になって、また帰ってきたからシナリオやってたの。だから監督を初めやりたいと思って入ってきたんだけどね、途中でシナリオライターになりたいと思ったわけね。その辺が
ゆる監督としての第一作の「愛妻物語」描かれてますけどそうも、なんですよね。年表見てますと39歳ですね、あ、そう。第1回作品は。うんうんだからまあ普通で言えばだいぶもういわゆる脚本家としては、一個なされた後で。そうなんですけどね、それはね会社に所属してるシナリオライターが、それでまあ戦後僕ね25人ぐらいシナリオライターがいましたけれど、それが要するに大体会社のこうなんか女優に合わせてシナリオを書いたり、まあ、会社の意向に沿ってシナリオを書いてるわけね。だからまあ私にはシナリオがもう来ないのは分かってるわけですよ。まあ、そういうような状態の中でまあ戦争行くことになりましたからね、まあ絶望的に戦争行ったんですけど、まあ帰ってきてですね、まあシナリオを続けていくうちにまあなんかなんですね、その絶望的に過ごしている間に、ちょっといろいろシナリオ、今見たようにこうテレビはないですからね、ラジオも一定のこうなんかわずかにラジオやってるぐらいだから、つまり何か他の仕事をやってですね、映像関係の仕事をやって食べることができないから、じってしてなきゃならんわけね。じってしてなきゃならない中でですね、まあ僕はその近代劇全集っていうのは43巻あるんですけれど、それを買ってきて吉井さんが全部読んだの、まあ、それだけなんだな。まあ、僕のこうなんか勉強したっていうのは、まあ、それだけしかない、それはもう全部ですね1年半ほどかかって読んだんですよ。つまりその芝居が書けないと言って溝口健二が僕に言うもんだから、君はもうシナリオを書いてるけど芝居が書いてないっていうもんだから、その芝居というようなものは何やったらいいかと思って、まあそれ近代劇一つ読もうと思って。近代劇と近代劇ないのは世界直前集にありますから、これをね43巻なんですよ。これをまあ読んだ、まあドラマについて僕は勉強したのはそれだけだね。でもまあ一口に43巻っていうのは、まあ実際にそれを読破するっていうのはもう大変なことで、大概言うだけで普通読み切れないもんですけど、そう1日にですね、まあ、3本2本か3本か読むんだけれど、まあ朝起きたら読むと、昼からまた読むと、夜また読むというようなことをまあ大体学校行ったようなつもりで毎日要するにやるわけ。それ他にやることもない。ところがまあ時間があるからね、そういうのは徹底的にまあやるというようなことになっちゃったんですよね。まあ、そんなことでね戦後になったんですけれど、そうするとね戦後が帰ってその最中にね僕のだから嫁さんが死んだのね。死んだんですよ。スクリプターされて。そうスクリプターしてたんですけれど、その4年ほど結婚生活を死にましてね。それでまあその人はまあ本当恩人でね僕の。だからその人がいなかったらもうそういうこうなんかつまりその惨めな状況をですね耐えられなかった。その人がなんか力になって、それはねもう割に簡単なことでね、もうどこにも行くところがないんだから、まあここにおって頑張ったらどうだというようなことをまあ言ってくれたんですよ。だからそういうのがあってまあそれでまあ頑張ったというか、そういうこうなんかものがないと自分一人ではなかなか生きられなかったし、それから今度まあつまり夫婦だったもんだから、どんなふうに生きていこうかと思って震えてたから、まあ、例えば溝口健二にですね僕の書いたシナリオはこれはシナリオじゃないかストーリーなんだと言われた時なんか、まあ、足が震えたね、立ってならない、足が震えたなんかしたんですよね。だからそういうふうなことだから非常にこうなんか自分でも自分を頼れないというふうに思ってた時代で、奥さんが死んだからそういうふうに言ってくれたということがあるんですよ。それでね戦後になってシナリオをやってたんだけど、どうもねそのことを書かないとね戦後が始まらないような気がしたわけで、そのことをシナリオに書かないと。だからいろいろ松竹帰ってきてですね、まあ安城家の舞踏会とかいろいろ書きまして、それ蓄積するものがあったり書けたと思うんだけれど、それねどういう自信かというとですね、まあ大体がつまりドラマでもつまり映画でもそうですけど3段階でしょう。つまり何かことが起こってその日にそれは葛藤があってで終わりになると、3段階ですよね。
そのどういうのかね、葛藤があって後にね、まとまらないことはないという自信が起きたのね。それは近代劇のおかげだと思うね。というのはそれはとにかく何があろうとね、まとまらないことはないんだというふうな感じが起きたんですよ。コンストラクションですから、そういうことはね。だからまあ松竹で戦後に仕事ができたんだと思うんですけど、それからまあ溝口健二のところではなくって松竹にはね、非常にこうなんか才能の豊かなシナリオライターがいたんですよ。能さんとか池田忠夫とかいっぱいいましたからね、恐ろしいような人が。その人たちは非常に紳士的でね、紳士的で、それからまた非常に要するに謙虚でね、もう不思議なぐらいですね、その別世界なんですね、僕にとっては。僕らも田舎者で溝口さんのとこからまあ来たわけだから、あんまり要するに都会性はないし、その人たちの洗練された都会性だとかですね、あるいはまあ小市民生活ね、サラリーマンの世界なんかっていうのは非常にこうなんかスマートに、また要するにだからもうスマートに、それからこの巧みに、それから内容があるようになって、その人たちに受けた影響が非常に大きいんですよ。まあ、そんなことをやっててシナリオをこう書いたんだけどね、どうもつまりその時に死んだこうなんか奥さんのことが気になっちゃって、これをシナリオに書かなきゃならないと思ってやりながらシナリオを書いたんですよ、愛妻物語の。ところがね、書いてみるとどうもね、それ人にやらしたくないのね、僕のことだから。それはだからフィクションが3部でよしんだから、事実が7部みたいなシナリオなんですよ。それでそうするとね、なんかうちの奥さんのことを書いてるわけで、僕死んだ奥さんのことを。だからそれはね、なんか奥さんのこうなんか心へ持ってって他人に触らせたくないというような気がちょっとしたのね。それでこれね、監督してみたいと思ったわけ。僕初め監督になりたいと思ったわけだから、これだけ監督してみたいと思ったわけ。それで吉村さんとか、まあ、木下さんとかですね、そんな人と仕事をずっとやってるもんだから、相談したらそれはもう一つやってみたらいいんじゃないかっていうわけ。だけど吉村さんはね、僕が監督してもね、後から俺のシナリオを書かなきゃいけないよっていうように吉村さん言ってましたけどね、まあそれはまあちょっと冗談なんだけど、まあそんなことで、まあやりたいと思ったんだけどね、会社にやらせないわけよ。シナリオやったら監督してですね、成功した試しがないんです、それまでね。大体うまくいかないんですね。それでその月丸千之助というですね、次長で企画部長がいましたけれど、やめとけって、そんな変なことをやるなと、もうシナリオライターの方が監督よりか上なんだっていうわけよね。だから何が不足でそんなことをやりたがるんだと言うんだけれど、まあとにかくこれだけやりたいからやらせろと言うんでね、その頃大船に今大船の人もここにいるけど、何人ぐらい死んでる、だから70人ぐらい助監督いたんじゃないかな。助監督王国だから。それでね、助監督会のですね、なんか大怪我ないと監督に横へ滑れない。まず要するにだからそれをこなさなきゃならんから。助監督会かけてもらったんですね。家木名字やですね、それから岸藤介というような人がまあその助監督会のつまり主だった人幹事なんで、そこをまあ新藤さんのこうなんかじゃあ今までの戦後の大船の仕事を見て、まあいいでしょうって言ってそこはパスしたわけ。その時にね、サブリシンも一緒に吉んだから申請したんだね、監督したいって言って。サブリシンはねパスしない、セッターしない。これでまあよそでやりましたけど、仕事をね、僕はパスしたんだけどね、今度会社がパスしないんですよ。それでもうコンテを書いてね、ちょっと僕はその美術監督その前にやってますから、絵が描けるから絵コンテを書いて、こういうふうにやるんだというのを月森千之助のとこ行っちゃね、見せるわけなんだけど、まあ分かったけど、そんなことじゃとっても監督がやれないと、いろんな面倒ことがあるんだと、監督っていうのはありますけど、いやそれは僕も知ってるんだと。じゃあ溝口のとこで長いことを死んだから、その美術監督やってたんだから、そんなことは知ってるからやらせろってやらさないんですよね。そのうちね、独立プロをね起こすことになったんですよ、昭和25年に吉村さんと、会社とちょっと衝突して、それはだから森の石松という映画作って、これが入るはずだったんだからね、初日から人が入らない。
ああ、どうしてだったんでしょうね。いや森の石松という映画最近見ましたけどね、あれ入らないね。ああ、ダメでした。だからね本当に僕溝口さんじゃない吉村さんの仕事の中でも屈指なもんだと思いますけど、作品がとってもよくできてますよ。これでとにかくリアリズムなんだ。だからねもう残酷ねさらに残酷に撮ってるんですよ。寿司を食いねえっていう場面もあるんだけどこうなんかそういうウキウキしてこない映画なんだね。だけども非常にねいい作品なんですよ。これは下鴨のフィルム倉庫が爆発してなくなりましたけどね、映画は。ああ、もったいないですね。映画なくなったけどね、それが受けなかったもんだからつまりその独立プロいろいろ会社と変なことがあってですね、変なことが起きてですね、進藤君と吉村君を一緒にしといちゃいけないと。吉村君も進藤君に付き合わしといたら沈没してしまうというようなことを言うのが出てきたりなんかしてですね、僕も嫌になっちゃってね、独立プロをやろうと思ったんだけれど、その時にね月森さんが僕を呼んでですね「愛さん物語をやらすからお前は残れ」って言うんですよ、松竹に。だけどそこで残ったらどうなるね、だからそれ男が廃るというか困るでしょ後で。だからねいやいやそんなことはできないと、やっぱりやめるって言ったんだからもうやめるというふうにしてやめたんですけどね、外へ出て独立部をやって、つまり定型作品だけれどやるめどがついたからやらせって言ったらね、その長瀬さんはねつまりそんなに言うなら進藤にちょっと会ってみようということになって社長室行ったんですよ。どういう内容なんだっていうわけで、それでそれで僕もねそれはね映画人が戦争中に苦労した話なんですと言ったんですね。それが良かったんだね。その長瀬さんも戦争中に苦労してるもんだから映画がだんだんこうなんか縮小して、それはもういいやりたまえっていうようなことになっちゃってですねやったんですよ。だからそれはいい条件もそんなにいい条件じゃなかったんだけれど一応ねその宇野さんが死んだからシナリオライターになってくれて民芸がしに全部出てくれてでお父さんが出てくれて一応整ってね僕もなんですよこれ一本やるんだっていうふうにしてやったんですよ。本当にそう思ったの。もう一本やればいいんだと。で僕はやっぱりね今でもそうだけどねシナリオに持ってってものすごく執着があるんですよ。シナリオを書きたいっていう感じがあるんですよね。だからその監督というのがいかに難しいかというのはつまりその溝口さん見てよしよく知ってるもんだから溝口さんみたいなすごい人だってなかなかよしに大変なんだから一本やるというようなことはねシナリオライターやろうと思ったんだけどどうもねあっちこっちいっぱいよすんだからね不満なとこが出てきちゃったね。いやここはもうちょっとここはもうちょっとだったなというような感じなんですよ。だから面白いとこも出てきたんだけどちょっと演出が面白かったという面と不満の面が出てきちゃったというようなことでね一つ監督をやってみたい、監督も本格的によしんだから一つやってみようかなというような気持ちが出たんですね。その原爆のやったりなんかしてそのね溝口さんはですねもう徹底的によしんだからつまり人間を映すというようなやり方なんですよ。その一例を挙げるとね元禄14軍のやりましてですねその時に戦争中の話ですけどその時に僕は美術監督としてついてたわけですよ。そして大石がですねその浅野匠の神が人情の前夜に大石が自分の家でですね縁側たたずんでるんですよ。それどういうことかというと主君のつまり安否を気遣っているということで縁側たたずんでる。それでシナリオにね庭に持ってって何か白い花があるとぼーっと白い花があると大石はそれを見つめてるって書いてあるんですよ。よくあるじゃんそういうこと。それと本人の心の内をつまり花を写したりなんかして出すというやり方ですね。映像的なやり方なんだけどその溝口さんはねそれが気に入らないね、花は芝居をしませんって言うんですよ。花は芝居をしないと、何ですかここはというようなことなんです。それだけどよく
まあ、与田家系も亡くなったけれど、よくまあ僕らはそんなこと書いてあるし、大体がそういうのやるでしょう。まあとにかく空をじっと見とって夕焼けの空だとかいうようなことを書いたりなんかするから、それはまあうまくはまった時はうまくいくわけで、それはまあ映画的なんですよ。つまり心の宇宙よしんだから、その夕焼けの空でやってみたり、花でやってみたり、いろんなことをやったりなんかしますね。海徳さんもやらない。花は芝居しませんって。これどうやるんですかって言ったら、いや、それは心を出してくださいっていうことを言ってですね、その場面うまくいかなかったね、結局は。だけど僕はそのね、それを実際にその溝口さんはそういうふうなつまりその自分が作り上げるんだと、全てを作り上げるんだということで、つまり自然の力は借りないと、それは曖昧になると。映画というのはだから悪く言った場合はそういう曖昧な要素でいっぱい固まってるじゃないかっていう考え方が、溝口さんは理論的にものを言う人じゃないからそういうこと言わないけど、話芝居しませんっていうことだけで言ってるわけよね。僕はまあちょっと反対でね、やっぱりね、花も芝居をするというふうな考え方があるんですよ。朝物語でもそういうとこがありますし、ありましたね。原爆もそうで、朝顔とか。そうでやるし、それからまあつまり原爆のことで特にですね。そうです。爆弾をというところの描写は非常に素晴らしいですね。それからまあその時のこうなんか記録的なものを記録も使うし、記録的に再現してるわけですよ。ね。記録的な要素っていうのはまあ僕は重大なつまり映像の要素だと思ってるわけ、思ってるんですよ。だからそれをね、それがまあちょっとつまり溝口さんの通りやっとったんでは溝口さんにつまり溝口さん以上のことはできないんだけど、そういう要素が要するにちょっとやってみたいと思ったわけね、映像で。まあそれがしまいには裸の島っていうようなことになったなんかするんだけど、原爆のこの時からねそういうことがあったんですよ。これ現地で広島で実際に要するに原爆落ちたんだと。そうなるとそれはドラマでやるんだけれどそういうつまり実景とか、それから今度現地そのものとかそういうこうなんかつまりイメージを現実化したものとかっていうものが参加しないとやはりなんかリアリズムが生まれないんじゃないかというようにまあ考えたんですよ、原爆のことで。ピカドンが落ちた時の何ですか、まあひまわりでしたっけ、ひまわりとか子供とか虫とか次々とあれは作り物でやられたんだと思いますけど、非常にインパクトが強いですよね。原爆映画って相当何十本もあると思いますけど、やっぱり描写になさるものはないというか。そうですね、って言っちゃなんだけれど、溝口さんはそういうのやらないんですよ。でまあしかし原爆が落ちてきたとこやるわけにはいかないでしょ。できないです、それはね。落ちてバーって人が要するにもう粉々に散っていくなんかやれないんだから、やれないしやってもうまくいかないんだから、それやっぱりつまり象徴的なある一つの描写が必要でしょ。それはだから僕はね映像だというふうに思うんですよ。象徴的なものがないと、つまり時間的に短縮することができないと。でまあ象徴的なものが参加しないとですね、映像のリアリズムが生まれないというような、まあその時はそういう深い考えもないんだけど、そう勘としてねそういうものがあったりね。だからまあそれでこれは、まあ、やってみるとまたしてもねもう一つなんですよ。それでまあ原爆の子やってそういう感じになりましたね。これ一つ一応監督というもののこう道をね、そう監督という道があるとすれば、その突き当たるところまで行ってですね、いっぺんこう引っ返してこようと、引っ返してみたいというような感じがありましてね、やったですね。それで縮図になりますね。そう縮図なんですけど、もう縮図にこうなるんですけど、まあこれもつまりやっぱり何て言いますかね、映像的にこう徹底的にこうなんかこう人間のこうなんか人間追求というようなことをですね、やっぱり溝口的手法に加えて、つまり僕の考えているよしに映像的な処理でよしにやってみたいというふうに思ったんですよ。主人公の音羽さんがやっておられますけど、芸者のね描写なんかにそういうところたくさんありましたね。そうなんですよ。それでまたなんていうかな、やっぱり映像というのはですね、つまりまあ十ちゃんと愛妻物語でやって、十ちゃんが
純ちゃんはまあシナリオを書ける力があるんじゃないかと思ったぐらいなんですよ。シナリオも書けない人がシナリオライターになったってうまくいかないでしょ。それはねなかなかねシナリオライターになきゃわからないんじゃないかと思ったんだね僕は。それシナリオを書けるようぐらいの人でないとシナリオライターやったってシナリオの役はできないということになるとね、お父さんがその時にお父さんがそれやって原爆をやって、つまり仕事になったんだけどね、そうするとねお父さんの中のものをね取り残しているという感じがしてくるんですね。取り残している、僕のなんか監督としてのなんか取り残しているようなものが次々出てくるものと同時に、またお父さんが取り残している、お父さんを取り残している、つまり一人の女優とあるいは一人の俳優、鳥山さんでもそうですけど、なんかやっぱりね、つまりなんか役をやる、監督をやるということでは一応それでいいんだけれど、それではねやっぱりなんか技術者と技術者の付き合いだけになっていると、もうちょっとなんか精神的な結びつきが欲しい、そうしないと本当のなんか表現したいものは生まれないんじゃないかというような考えになるんですね、だんだん。これで職業監督にはなれないような気もしてるし、なるつもりもないし、自分の好きなもんだけを要するにやるというようなことでいきたいと思っているもんだから、あとはこれ一本でもいいからあとやれればやるというような考え方で要するに監督をやろうということがあって、それはね一方でねいけなかったらシナリオで食うっていう感じがあるんですよね。あるんですよそういうのが強いんですよ。そういうつもりにしても、40歳近くで初監督されて、私昨日計算しましたら44、5作ですね。最新作やると45作ですかね。映画だけで。そうなんですよ。だからこれは決して佳作じゃなくてどっちかというと多作ですよね。多作になりましたね。長生きをしたからね。それもありますけど。それはあるんですよ。溝口さんなんか58で亡くなったから。おかしいような感じよね。僕ら溝口さんと接しておじいさんだと思ってたから。それが今から考えるとですね58なんで。おじさんは60歳。そうでしたね、60歳な。でもなんかねおじさんみたいな感じがして常にですねそういう感じで死んだから、つまり接してましたから、長生きをしたからね取ることになりましたね。だからそういう感じでね延長で死んだから、独立部のことにちょっと触れるとですね、やはりなんか作っては配給してもらうと配給会社があるわけ、作っては原爆の子もそうなんですけれど、そうしますと、成功するのもありますけれど成功しないのもあるわけだし、それから極端な場合は会社の意向に沿わないと通らない自覚が、そうしますとね本当になんか独立したのかどうかわからないと、形は独立してるけど精神的に独立しているというふうな自覚がなかなか持てないような感じがくるわけでしょ。それで原爆の子というのは自分たちが自主配布でやるつもりで、自分たちの資本でやったんですよ。それは民芸と僕たちが150万円ずつ出し合って、これで合宿をして、でなんですねつまりみんな民芸は俳優出して我々はスタッフ出して、その俳優もう最低のうちにそのギャラでやったというようなことがあって、それから独立しようというような気持ちがあってやったんだけれどね、10年目にやっぱりね経済的に突き当たるんですね。それで、突き当たるんですけど、それならというんでね、僕は広島はですね我が町と思ってますから、それがその原爆を受けてですねもう本当に一片のシーンだから、つまり木片もないぐらい木っ端みじんになったわけですね。なんかそういうような我が町ということがなかったらね原爆の子はやらないんですよ。そういうなんかつながりがなきゃやれないでしょと思うんです僕は何でも。だからそういうふうに思ってやってきて、延長して福竜丸をやりたいと思ったんだけど、もうその頃はね全く経済的な危機が直面しとって、もうなんかつまりいろんなとこから金を借りてですねやっとかうちにかき集めてやったりなんかしたんですけれど、これが上映したら全然受けないんですよね。
まあしかし50年近くやりますけど、独立プロをやってから、まあみんなが要するに食ってきたわけ。それはね、5本に1本ぐらいうまくいってるんですよ。はい、そういうことだけなんですよ。映画より他のことやらないんだから、映画だけで食ってきた。だからまあ映画会社もね、僕はそんなつもりになったらね、映画会社も経営できるんじゃないかという、まあ、気もあるんで、それはまあほっといてですね、その福島でやってね、もういよいよ最低になっちゃったんですよ。経済的に借金もあるし、それで焼津家持ってって宿屋全部うちに借りて帰ってね、それで目黒のうちに貸しスタジオでやったから、みんながうちに撮影所に泊まり込んでやったもんだから、その小道具部屋なんか持って布団引いて寝たらですね、貸布団屋からうちにその布団借りてこなきゃならないね。その貸布団屋も払えないような感じになっちゃった。まあ、それならね、もう解散するかどうかだとこれがというんで、まあ一つこの全然余震だから、そのいわゆる商業ベースと全く余震に縁を切ったような私がやりたいというものがあるんですよ。あったんですよ。それをやりたいと思ったんですよ。いけなかったら解散しようと思って、それが裸の島なんですよ。これね、前から僕やりたいと思ってたんですよ。どういうことかというとですね、まあやっぱりさっきから話しているように、つまりそのやっぱりもう映像だと、もう1にも2にも映像という、まあ、映画というのはそういう表現だと思って、だからもう言葉はいらないんだと。それでまあセリフがあるにしてもね、それは映像の付随物だと。映像を助けるための言葉なんだというようなことがあって、言葉へもって頼る演劇ともう絶対要するに絶縁しなきゃならないというような考え方があるんですよ。それでまあそのセリフのない映画をね、一つやってみたいと思ったんですよね。それをまあやったんですよ。だからこれはまあ初めから要するにその受けるとも何とも思ってないし、第一要するにその人が要するに見にも来ないんじゃないかと思ったりなんかしたんですけど、まあこれがね、まあどうやってうまくいったのね。モスクワで金賞グランプリでしたね。それでまあ世界中に売れたりなんかしてですね、それでまあその時に初めてですね、それまで要するにだから僕らは要するにだから撮影所から出てきた人だから、だから一平のこうなんかスタッフを組むのには照明部は何人とね、助監とかなんぼと移送部小道部なんかいろいろ30人ばかりスタッフ最低組まなきゃならないというような常識でやってきてるわけだけど、これはですね金もないし、それから全く死んだ、まあ、金がないのが一番理由なんだから、必要なだけで人数でやろうと思ったんですよ。何人でしたか？13人でやったんです。そのね俳優が2人いますから15人ですね。それでやったんです。でそれはね、そういう裸の島みたいなつまり貧しさに出会わなかったらそういうことできなかったんですね。それでその村に、ちょうど島にですね宿屋がない、宿屋がないしオートバイも自動車もない。だから結局僕たちで自炊しなきゃならない。でまあ各家泊まったりなんかして、倉庫を借りて食堂にしたりなんかして僕たちが炊き出しをしてやるということになって、まあ、初めてねそれがだからそういう条件に出会わなかったらなかなか過去のですね日本の映画のシーンだからスタッフの組み方の常識を破ることができなかったんですよ。そういうことでね、それでまあみんなにも2万円ずつ渡してですね、2万円ずつ渡してその通りの金ですけれど2万円ずつ渡して、それを家族に渡してもらって、島へ行くんだから何にもいらないということで、まあみんな小遣いタバコ銭だけあればやれるんだということで渡ったわけですよね。まあその代わりフィルムは随分使ったんです。フィルムはまあとにかくこう最後なんだから贅沢にやろうというんで、まあ、ガラガラ要するに回したんですけどね、黒田君なんか要するに必要なだけのこうなんか貧しいプロダクションの仕事をやりつけてるから、もう途中で顔見たりなんかするんだね、ガーッと回してるのを見て、こんなに回していいのかと思ったりなんかして、まあ、そういうふうな撮影やってもう十分楽しんだんだけれど、まあ、これがまあうまく要するにいったんですよね。でもそれは今お話伺うとそれまでの日本映画のやり方っていうか、システムとは全く違うやり方ができたんですよ。やり方ができたんです。で僕たちもね初めて要するにそういう一つのこうなんか自信ができたんですよ。それはどういう形かというと、もう簡単に言えばね一つ鍋のものをつつきやってるというようなこと。で毎日要するにみんなそのと同じところに寝て同じものを食ったりなんかしてるから、まあギャラの違いは多少あるけれどみんな要するにだからもう同列なんですよ。
そういう本来そういうことであるべきなんだけど、それまでなかなか気がつかない、なかなかそういうことで古い形を破れないわけですよね。まあそういうことでね、まあその何て言いますかね、その集団合宿と、その集団創造というふうなことを言ってましたけれど、初めて要するにそういうふうな、つまり必要なだけの人数で、つまり集団創造というのは要するにやらなきゃいけないんだと。それが少なくてもいけないけど余分でもいけない。余分だったらまたね邪魔してるわけ。実際に必要な人数だけのものがね余分では邪魔してるけど少なくてもいけないというような考え方が出てきたんですね。だから30人かかる映画は30人で必要なだけだなら30人でやったらいいと、70人もしかかるものがあれば70人でやったらいい、みんな要するに必要なだけの人数でやったりなんかしたらいいんじゃないかというようなことでね、まああなたが要するに来た時には悪党なんだけれど、私は悪党ですね。もうだいぶ後です。その時にも合宿してましたね。はい。その5年ぐらい後なんです私は、ね。そうなんです。それはだから結局その次にそれで焼津のですね伏龍丸で借金を負って帰った焼津の人に旅館をみんな払って、で布団屋が潰れてるわけで、布団屋を追いかけて行ってですね探して歩いて、能登君がその布団屋払いに行った、みんな払ったんですよ。払ってね一本よし絵が作るほど入ったんです、金が。そうですね。人間っていうのを作ったんですよ。人間もまあ自主配給をやりましたけれど、ATG の始まりでね、ここは ATG でもかかりましたけれど、まあそれからはですねその自主配給をやろうと、まああるいはだから自分たちが作ったものをですね、つまり配給会社と契約してだから映画を作ろうというような考えが浮かんでですね、初めてこうなんか私もそうですけれど、つまりその近代画協会のつまり同志たちもですね、初めてなんかこれいけるんじゃないかと、こういうやり方で独立プロというのはこういうやり方でいけるんじゃないかというような感じを掴んだんですね。今までのお話伺ってきて例えば初期の3作品「愛妻物語」これはいわば自伝、若い青春時代の自伝で脚本家になるまでのお話ですよね。それから「原爆の子」は広島に生まれた人間としての、思いが非常に強く出た作品だと思いますし、戦争に対する面もありますね、もちろん。それから縮図になってくるとこれは貧者って言いますか、社会の片隅を追いやられてる人間に目を向けてるって言いますかね。やっぱり新藤作品の原型のようなものが早くもこの3作の中に出てるんだなっていうことを私は思ったんですけどね。また一方脚本家で一本立ちされて、それから監督39歳でなられてですね、今までの話伺ってると脚本家っていうのは筋書きを作る、筋立てを作るお仕事ですけどね、コンストラクションもありますけど、筋立てっていうものを作る仕事だけども、監督になった新藤さんは映像派って言いますかね、それのモンタージュみたいなのもかなりこだわって、それはごく最近作にもどの作品にも共通してありますけども、裸の島が35年で私が40年の悪党で参加させてもらってるんですけども、その後本能と、僕この映画すごく好きだったんですけど、本能の中の黒猫、強虫女と弱虫男、触覚かげろう、裸の19歳ですか。この辺りにはちょうど私助手で近代劇をいた頃なんですけどもね、それがしばらくして50年溝口さんのことを記録映画で撮られましたね。溝口賢治の世界ですか。これは今まで他でそういうことをした人はほとんどいないわけで、非常に新しいことをされて立派な出来栄えだったと思うんですけども、辺のことをちょっと伺いたいですね。さっきあなたが言いましたけれどですね、愛妻物語は私のことですね。それから原爆は私が住んだ町っていうのが、縮図は貧しい人々というようなことなんですけど、親子のつながりみたいな感じなんですよね。私のね
テーマはまあほとんどそういうことなんですね。それはね、うちのね、うちで崩壊してたでしょ。うちが倒産して崩壊しましたら、家がなくなりますとね、離散しなきゃならないですね。離散するとですね、家というのはね、もう何かというような問題が起きてくるんですよ。その家があるからですね、親子がいて兄弟がいてそこへ住んだりなんかするんです。あるいはおばさんがいたりおじさんがいたりなんかするんですよ。それはだから家があるから、家がないとそういうものはどうなるんだと。それはバラバラになっちゃうからだけど、バラバラになっちゃうんだけれど、しかし家がなくなるとなんかそこへ持ってって一つのこうなんかつまり離散という悲劇が生じるということになるから、家というのは人間にとってですね、どういうこうなんかつまり価値観を持ってるんだというようなことはね、これもう非常にもう子供の時に植え付けられたその大きな牛にそのダメージというのがいつまであるわけですね。だからね、全部そういうものをやってるわけよ。いろいろな形でつながりというようなことをね。家と同時にお母さんも早く、そうそう、お母さんも死んだから、喪失してますね。倒産している間にそれで後に「落葉樹」という映画も作りましたけれど、それお母さんと私の話なんですね。だからこうなんかやっぱりね、作家が作る作品というのはですね、全ての人にとってね、自分史だと思うんですよ。自分の歴史に関係しているというふうに思ってるんですよね。でそれ今話がある映画監督の生涯ということになりましたけどね、溝口さんと溝口さんはね、いろんな意味で私に死んだから恩師なんですよ。それからつまり親子で仲良しんだから人間というのは何か先生だとか友達だとか、が夫婦だとかっていうことでつながってくるでしょ。そういう人間のうちのね、非常に大きい人なんですよ。だから今でも死んだからその溝口さんのことはですね、もうなんか思い出す時間が長いんですよ。長いし、それからそれはだから心の糧になったりなんかしてるんで、だから溝口さんのことをいっぺんやりたいと思ったわけ。やりたいと思ってるのをですね、どういうふうにやろうかと思ったけど、さっきから言ってるこうなんかそのドラマはね、ドラマというのはつまり何かこうドラマというのは人間の記録を映してるんだ。人間の記録、それを俳優でやってるけど人間の記録を映してるんだという考え方がありますから、記録性というのをですね、そのなんかリアリズムに持ってって到達するのにその記録性というのを通過しないでそこを持っていけないんじゃないかという考え方があるんですよね。そういう形で一つやってみたいと思ったりなんかしたもんだからね、ある映監督の生涯というのをよしにやってみたんですよ。溝口さんのことなんですよ。溝口さんという人を描くのにですね、つまりどういう方法で要するに一番描きやすいかと思ったりなんかしたから、そしたら溝口さんと関わったね俳優さんと裏方と39人をインタビューしたんだけど、そのインタビューしたんですよね。その俳優というのはね、俳優というのはシナリオを見て出演するんですよ。出演するんですよね。ところがそのシナリオをこう見ないで俳優に突然出演してもらいますね。そうすると何を話すかわからないけれどインタビュアーが出てきて、今この場面今日ねこう話したりなんかするわけでね、話したりなんかするんですけれど、俳優というのはですね、自分を死んだから表現するように技術を持ってるもんだから、とっさに素人じゃないんですよ。とっさになんか出てくる、つまり何かというふうなものが、つまりうまく要するにそのモンタージュアレンジされれば、ある一つのこうなんかそれが塊になって力を発揮するというような考え方がこのドラマトルギーにあったんですよ。とっさに何かその山田五十鈴さんに聞くとかね、とっさに要するにだからつまりその新藤栄太郎さんに聞くとかっていうようなことがあると、それはだから俳優じゃない監督の中にはシナリオがあらかじめ回転してますから。書いちゃいないけど、書いたシナリオじゃいけないんですよ。俳優に渡さなきゃならないから、それじゃつまらない。だからこのなんか無形のシナリオが回転してますから、それでうまく出会えるというような感じがちょっとするんですよね。そういうのは監督術の中で非常に要するに重要な部分じゃないかな。つまりイメージを要するに作っていくわけですから、それはだからとっさの判断なんだけれどですね、その判断なイメージというのはとっさの判断なんだけれど、つまり出るべくして出るイメージでなきゃならないから、それはだからつまりその計画してイメージというのは出るわけじゃないですからね。そういうふうなもののよくなんか中へ溶け込む術というかな、なんかというのは
こうその目的を決めて、それから今度は本人のそれをあとは本人の資質が支えるということになるんだけど、その資質というのは対象物と何か理由がなきゃならない、というようなことでね、記録というとですね、つまりじゃあ記録映画では全てを映してるかという記録映画も選択してるわけだから、選択してるわけでしょ、自然の中から全部要するにだから。全部要するに自然を映しとったらそれは自然のままなんだからね、その中の選択ということになりますから、これもなんですよね、その中へ持ってって本人のこうなんかつまり感覚の中で、つまりアレンジされてる、つまりもう一つの真実というのがあって、それに近づくために選択するということになるんだというふうに思いますよね。確かにこうお話伺っても、過去の作品をずっと思い出してもあれです、やっぱり今86歳ですか、6歳になりましたか、そのまた最新作作られたばかりなんですけども、これかなり我々の一般的な常識でいうともうほとんど現象としては特殊な現象ですよね。86歳現役で監督って結構しんどいですから、でも僕はそれがなぜ今映画作り、監督、脚本もやってられまだ書いてられますし、こういったその他の文筆もたくさんされてるわけですけども、どうもその秘密っていうのが自分のね、中のことって言いますか、そこをずっと掘り起こすような仕事を常にされてきた、これがどうも答えって言いますかね、普通の監督、我々も含めてですけども、会社といろいろ相談しながら、ちょっとこいつは古くなったなというと、そろそろ使うのやめようかっていうようなことで大体引退を迫られるんですけども、なんかこの86歳現役監督っていうのの秘密はそこにあるのかなというふうにちょっと思ったんですけど。そうね、老人シナリオでもね、映画でもですね、主シナリオですけど、これは30歳の時にも40歳の時にも50歳の時にも60歳の時にも書いてるわけで、老人というのを、老人というのを老人にならないうちに老人を書いてるわけですからね、老人というのはこんなもんじゃないかなと思ってるわけですよね。そうしますと、一般常識としてはですね、何かつまり諦めに達した人とかですね、あるいは余震だからどっかもうつまり精神的に高度なところへ持ってって安住してるとかですね、あるいは余震だからもうなんか生きてですね、生きることに持ってって十分にこうなんかつまり生きてきてその生きることに持ってって安定してるとかっていうようなことなんです。それで形としては髪が白くなってるとか、仏さんに近くなってるとかっていうようなことがイメージになっちゃってですね、老人になると物分かりが良かったり、あるいは死んだから、あんまり人に争わないというようなことが老人じゃないかと。それでみんなも死んだからつまり老人を大切にする人が孝行息子だと思われたりなんかするような感じが日本の道徳にあって、それで老人を大切にしているというような映画でもよくありますね。あまり老人をいじめちゃいかんけど、しかしね80歳超えてですね、老人になるとね、老人っていうのはそんなもんじゃないんですよ。結構闘争的って言いますか。つまりやり尽くさないところたくさんあってね、それがやりたくてしょうがないんですよ。それから今度ね、もう非常に我欲も突っ張ってきちゃってるわけですよ。自分の儲けた金はみんな使って死にたいとかね。今度またね、だからあいつにこうなんかひどい目にあったからなんかつまりやり返さなきゃならないとかですね、そういうのが絶情に通じるけど、しかしねそういうもんがいっぱい出てくるんですよ。だから穏やかじゃないんですよ。で死ぬのがもう間近になってるでしょう。ますます余震だから、それ間もなく死ぬのに余震だから、こんな余震だからつまりやり残していることがあると思ったりなんかする老人なんですよ。そういうことを、それはね気が付いてみると老人だけじゃなくて若い人もあるんだ、若い人もあって、それが要するになんか自分の心を騒がして何かやりたいと思ったらなんかするわけですよ。ああいう作品を作りたい、映画監督にすれば、ああいう作品作りたい、こういう作品作りたいと、俺はこういうものを持ってるっていうのがあるわけなんだけど、老人になるとね特にそれがですね物理的に今度もうつまり決勝点が要するにだから決まってるから、
決まってるからそういうもんが旺盛になってくるわけですね。だからまあなんですね、だけどまあちょっと頭がちょっと弱ってきて物忘れがひどくなってるとか、固有名詞がどんどん落ちていくとかで、まあちょっと足がちょっともうちょっとどんどん歩けないとかっていうことが起きてくるわけなんで、起きてくるんだけど、そういう思いだけは旺盛になってきてるわけですね。そういうのがね、そういうのが支えてるだけですよ。赤坂で一人で生活してるわけですよ、お父さんが死んでから。で逗子にまあ家があるわけなんですけど、それでまあ息子や孫がいるんですけど、みんな一緒に生活したいんですよ。いや僕じゃない、みんながみんな。だから僕はもうやっぱりね、ちょっとわがまま言ってですね、一人でいたいんですよ。一人でいてですね、もうとても死んだから自由な時間がもうたくさんあるんですけれど、もうなんかシナリオを書くっていう、まあ、演出でもねたくさん文章の中でやりますけどね、孤独でしょ、一人でしょ、一人の主観が死んだからどういうふうにこうなんか発揮できるかということですから、もう演出する瞬間に用意はいといった用意の時に一瞬要するにパッと一人になるわけですよね。そういう世界だと思うんですよ。一人になる世界というのを長いことをやってきてるもんだから、やっぱりね赤坂で一人でいる方がいいんですよ。非常にまあ幸せな感じがしてるわけなんですよ。なんかそのためにも不自由はありますよ。それはまあしのまなきゃならないから。僕は台所は全然何もできませんからですね、お手伝いさんが来てそうやってるんです。そうするとお手伝いさんがもう夕食を作ってですね、その7時前に帰るとあとは一人なんですよ。で明日の朝までもう全然一人なんですよ。朝起きても一人なんですよね。もう非常に余震だからまあなんですね、まあうまく自分なりに生きるというようなことをまあやれてるんですよ。これが間もなくもうダメになってつまり足が立たなくなったりなんかどうなるかね。そうしたらまあなんか処置しなきゃならないんだけれど、なんかうまく自殺でもできればいいと思ってるんだけれど、そうもいかないから、いかない場合はまあなんか逗子でも今度は世話にならなきゃならないというふうに思ったりしてるんだけど、できるだけ最後までね、できれば最後まで赤坂で一人でいたいんですよ。将来って言いますか、これから、手がけたい監督作品って言いますかね、まだ何作か、そうですね、やりたいと思ってるんですけど、伺ってるのは殿山さんのこととかも聞いてますが、そうなんですね。まあ人間っていうのはね、もう全て仕事をしてきたと思うんですよ。仕事っていうのがまあなんかその人の一生なんですね。例えばラーメンを作るにしても、醤油屋の桶を作るにしても、それからまあ映画を作るにしても、いろんなことで政治家もまあとにかく何か、その銀行家も仕事をしてきたと。それね、仕事をしてきたという、ことがね非常に大事なんだというふうに思うんですね。だからまあできればですね、できれば自分の仕事を持ってってね執着しながら、実際にやれればそれでも結構なんだけれど、やれなくてもやりたいと思いながら、やっぱりなんか最後まで行きたいというような感じでしてますね。で特にまあいろいろまあ僕なんか、ずっとこうなんか独立プロをやってきて、妥協はありますし、それから常に試行錯誤はありますけれど、なんかたびたび挫折をしたけれど、挫折というようなものが一つの財産になってきて、現在にこうなんかこう生きていられるんだと思うから、なんかやっぱりその挫折というような、重なった挫折というような結果をこう出しながら、やっぱりこう生きていたいというような感じなんですよね。それは生きていたいというのはね、もうただ死んだからなんですね、生きていても生きているということじゃなくて、やっぱりね仕事を執着しながら生きていたいという感じがするんですよ。だから何本かやりたいもんがこれからもありますけどね、ありますけれど、やれるかどうかわからない。体力が続くかわからないし、それから今度それが市場へ出ていけるようなもんが作れるかどうかわからない。それはわからない。それはもう未知なんですね。誰も未知だと思うんだけど、僕はそういうものに執着しながらね、これからもやっていきたいというふうには思ってますけど。